トラバンチャンネル。
配球もそうですし、コースも言いながら投げていて、バッターがねこれからすごくオープン戦入っていく中で、同じチームになんですかね、感覚をずらすっていうのはすごい申し訳なかったんで、しっかりコース言いながら投げる球を言いながら投げてた感覚的にも、自分が投げたい球だったりどういう軌道かっていうのも確認できましたんで、本当に最終クールでこうやって投げて無事に大阪帰れることはちょっと安心してますね。はい、周りでも若いピッチャーたち、門別さんとかね、岡留さんとかね、評判が上がってきてるピッチャーもいたりして、いろんな刺激もあったキャンプですか？毎年いい刺激もらってますし、今年ってなったらそういう選手になってきますし、本当に若い選手しかいないので、1年でも長くね自分が最年長で居続けれたらいいなというふうに思ってますけどね。はい、チームもね本当に、去年優勝して、全体的に本当に負ける感覚より勝つ感覚がやっぱ強くなったので、みんなでまた一致団結して、優勝を目指して頑張りたいと思いますけどね。久しぶりです。いきなりスライダー来られたらごめん。ダメ。もう一回。よっしゃー。おお。ひと伸び。ファーストコンビプレーだよ。はい。正志さんに一言もらってます。正志さん一言欲しいらしいです。え？一言欲しい。いや絶対ないでしょ。いや本当です。帰ります。
一言言えよ。お疲れ様でした。一言言えよ。一言。あ、お疲れ様です。明日最終日です。頑張ります。